はい、こんにちは、ビッグボーイです。メトロエクソダス。続きやっていきます。砂漠ステージ。衛星アンテナというか衛星基地を探して情報を得ることが現在の目的なんだけど、仲間が複数のアンテナを見つけたんで、それをまあ片っ端から探していくなんてことで、とりあえずはこの上の地点が目標なんだけど、灯台のそばに小島があるようだ。通信バンカーがね。ギャングもいそうだ。多分。ギャングの人をもうすでに一人気絶させちゃったんで、まあ敵対してくるでしょう。おそらくは。で、時間を夜にしたから、もう一度スナイパーにサーマルスコープをつけて、見たんで。とは言ったものの、結構眩しいな、満月。使うことあるかな？弾は相変わらず不足してるから、もうなるべくミュータントとは戦闘したくないんだよな。あれというか、こっち。あれ？敵いるな。車そこに止めてるし、これ待てよ、突撃してもいいかもしんないけど、ちょっとな、倒した方がいいんじゃないかな。あ、そういえば奴隷を招集しろみたいなこと言ってたから、奴隷の可能性もあるんだよな。わかんないから、とりあえず奴隷だね。え？許してくれ。俺は聖火の奴隷。何も知らない。やっぱ奴隷だ。上にいる。船だ。マスター何でも知ってる。何でも。おお、はい。頑張ってください。北斗の剣かな？ああ、もう教育済みの奴隷たちだ。これボスの顔でしょ、おそらく。え、マスターってことはギャングの一味の。あのミルザは誰？怪しいミルザ。あのミルザ知らない。ミルザって何？お、俺たち調べに来た。そうか。そうです。バロンから来た。塔から。そうか。え、許してミルザ。俺バカな奴隷。何も知らない。全然何も。奴隷にしてはそこそこいい格好してるような。戦士として成果のために戦ってる奴もいるのに。ここは敵がいないってことでいいのかな。あなたは万物を支配する。あなたは全ての命を与える。奴隷マスターがいるの？奴隷か。おお、目が。なぜあなたここで何を。誰が入れた。おお、マスターはお前呼んでない。立ち去れ。ちょっと私的な用あって来たんだけど。日記ゲット。すんげえシャシだなこの人。スマホかなんかいじりすぎたんじゃない？あそこに行くな。ボロマイキー。ダメだ。成果が罰を与える。行くなって言われたら行きたくなる。トラップがあるとか聞いてないです。行っちゃおう。あっ、
奴隷がいじめられてる？ちょっとこの場を離れてる隙に、一体何があったんだよ。奴隷が何か盗んだろうね。いや、トーリャンは泥酔しているだけだ。離れとこう。分散するかな。かわいそうな奴隷。思い知らせてやる。お願い。やめて。こいつ。ふっ。もうやめてください。やめなさい。大丈夫？奴隷。やっぱこの音は警戒するか。なんだこんなに綺麗になったのか。これならいつまでもいられるな。生かした場所だ。もうすぐ行かなきゃいけないのは残念だよ。どれどもはもう始めている。誰か奴らのことを監視してるのか。知らねえよ。気になるか。どうしようかな。奴らは俺たちの言いだりさ。出せときゃいいだろう。上の奴が奥に行ったらそろっと行くか。右のあの段差を登ろう。起きるな。よし。あれ、よし。パンチ。よし。日記。あ、なんか強そうな武器が。ガドリングか。この武器今バルブっていうものを持ってるけど、名前がシンプルすぎる上に本当に手元にバルブがついてる武器だ。これね、圧力をかけるとかは特にないけど、とこの上、またいるか。開くとなんかレア物のアイテムが、あ、反応してる。レア物アイテムがあるといいんだけど。ロッカーになんかあるか。まあまあ相変わらずね、物資が潤ってるってことがあんまりないから、ありったけ欲しい。あ、もう誰もいないな。さっきのマスターって人倒しちゃったしね。なんかゲットした。あ、あれは作業台で確認しないとな。また腕につける別のアイテムかな今の。あ、まだ上ある。誰かいますか？いない。と、これは、またなんかスナイパーっぽい武器だ。あ、横にマガジン。
ああ、マガジンを改造してるバルブだ。なるほど。あ、そっか。バルブなんかさっき一発しか込めなかったもんな。じゃあちょっとこのバルブに持ち替えて。今、バルブ&バルブになってるから、リボルバーを返して、こっちのバルブを分解して、よし。よし、これでまた、新たなアタッチメントが手に入ったってところだ。もうなんもない?ないね。じゃあさっきの人たちもちょっと気絶してもらって、アイテムとかをいただいちゃうかな。あれ?一人?あそこか。何もいねえよ。殺傷やむを得ない。おやすみなさい。おい、これはどういう状況だよ。なんだ。よいしょ。ちょっと痛かった。で、回収。この人助けてあげたのに何にも言ってくんないや。あ、奴隷ランドこれで OK。 ん?あ、奴隷の独り言か。かわいそうに。マスターだかは気絶してるか死んでるよ。ここはもう突破しちゃっていいね。うん、トラック持ってこよう。よし、あのアンテナがあるところまで。むむ。この地域に住むギュールという女性から連絡を受けた。東大で悪党に包囲されているという。彼女を助ければ通信センターを見つけるのを手伝ってくれるはずだ。ほう。この機会を逃すわけにはいかない。助けには向かうが警戒を怠るな。では作戦開始だ。通信終了。了解。あわよくばこのまんま客車の方に招待しちゃってもいいんじゃない?旧東大、このまままっすぐ行けばいいか。いや、この車ライト片っぽ壊れてるから全然明るくない。ちょっと明かりがついてんのは怖いな。なんだあれ。こっちはこっちでまた船の残骸か。何もいない。わあ、なんだこれ。全部、おお、あ、ここ全部温泉これなんか温泉というよりも泥水が吹き上げているような、あんま体に良くないお湯な気がする。あ、トラップか。うん、トラップを解除するときぐらいしか、グレネードを手に入んない。で、これなんだこれ。あ、もしかして、武器につけれるライトみたいな?作業台がありそうだから。あれ、でも作業台はないか。
お布団がある。おおおびっくりした。ただのカンカン屋が。こんなところか、ここは。誰もいないけど。ちょっとそっちのなんか怪しげなところは、なんだなんだなんだ。銃声。この辺りは何でもないのか。うん、これもさっきと同じ顔だ。すんげえ音。相当強い女子が戦っていると。その人を助けるんだよね。今なんかバイクみたいのが、あのロードバイクに乗って行けばいいのね。よし、オッケー。あら、そっか、鍵がねえや。どこ、この辺に。あ、ちょっと、あ、ダメか。え、絶対この辺にあるよね、これは。ある気がする。あると思ったんだけど、金属探知機の反応がないや。え、それとも、あの車の鍵を、使い回すことができるなんて？そんなことがあるか。ちょっとミュータントいるから引いとこ。よし。まあどの道この車じゃもう先には行けないんだけど。ダメ。まあいいや、歩ってこう。わ、トラップ。あ、じゃない。お、大丈夫か。ああ、お亡くなりになっちゃった。あ、ここでタバコはまずい。ああ、ガスが充満してるところで火器はダメよ。どっかのアパートショップみたいになっちゃうよ。何、目が見えてないって？割と仲間意識の高いギャングさんたちなのか？
めっちゃ苦しんでる。これなんか手出したらカルマが上がりそう。今なんかカルマが上がった。ちょっと待って、やり直してみよう。じゃあ近づいたら助けてあげることができるとか。そういうわけじゃない。ちょっとどの道助太刀に入るのが手遅れだったんで、ご愁傷様ですマスター。なんだこれ、トラップ。一体どんな女性が。相当な重さだよ。あっと、死体だらけ。さっきあったな。ああ、分かってる。それでもあちこちを隅々まで調べるのには疲れたよ。しかも真っ先に吹き飛ばされるのは俺たちかもしれない。それに罠は全部すでに作動したかもしれん。作動はしてたっぽいな。とりあえず寝とこ。それがいい。よし。だ、タバコやったら爆発するっつーの。何？上にいたのか。やっちゃうか。あ、来た来た来た。てか列車のクソ野郎でバレてんのか。ちょっと見にくいな。うわーすごい。うわ、何が何でも撃ってくる。よし、二人か。よくあの倒れながらも、まあ倒れてるっていうか被弾しながらもトリガーに指が刺さってしまったのか、銃をね暴発してくる人っていたりするけど、まさにそういう撃ち方だった。この辺を回収して、でこのバルブは間違いなく強い。お、バレてんのか。
何？一人やられた。あ、コッキング、これスコープつけた方がいいな。よし、というか今ライトつけてるからバレたのかもしれないけど、もうここはドンパチでいいでしょう。ここにもぶっ倒れてるし、トラップはもうこれ動作済みだ。よし、てっぺんかな。こっちは登れない。どっから上に。あ、横通れる。いやいや、すごいな。こんな隅っこに死体が。あそこか。あ、あの上でこもってるんだ。あ、人たちもあそこにこもってるならもう力技でなんとかすりゃ。ちょっと夜が明け始めてるから、ギウル、上にいた。お、死んでる。バレたか。私はアルチョムです。胴体一発でもないのか、これ。さあ、ドンパチと行こうか。もう挟み撃ちだぞ、貴様ら。ああ、眩しい。これやっぱちょっと、赤外線スコープは、切り替えができたらいいんだけどな。あいつ、ほい。やった！全員殺したらお茶でも飲もう。シャイトンめ。静かになったか？全員殺したのか？なら上がってこい。この人は。卑怯者！卑怯者って、お前らこそ。お前らに言われたくないわ。アタック。カルマが上がっちゃった。まあ、できればエンディングに響くようなことしたくないから、無駄な殺生はしない方がいいって感じか。殺してこいって、上の人言ってるけど。上行ってみよう。あなたは生かしといてやろう。あ、こっちも、うおい。大丈夫ですか？まあ、殺しはせんよ。殺してやる。やりてえけど生かしといてやるよ。おお、なんかすげえ武器持ってる。リフトが下がるまで待て。やがましいな。あ、リフトってそういう。はいはい、ガッシャンコ。お、いいことをしましたか、アルチョンは。悪党を見逃すことがいいことなのかどうなのか微妙なとこだけど。
おお、アジア系のお方？入れ。ムナイバイラを殺した者は皆友達だ。ムナイバイラ？ムナイバイラ。我々はそう呼んでる。私の仲間を奴隷にし、私に足かせをつけようとした。死んで当然だ。お。お、すげえ。はっきり聞こえてる。あんたの部下に助けられた。借りができたな。だがここに何しに来た。この5年間ここに来るものはなかった。ムナイバイラ以外は。ギュール、灯台のそばにあるアンテナについて何か知ってるか。戦前は通信センターがあった。母がそこで働いてたが、施設は随分前に放棄された。戦争後に母の遺品を探すために行ってみたが、何も見つからなかった。放棄された。ギュール、我々は君の手助けをした。見返りに施設の中を案内してくれないか。分かった、案内しよう。アルチョン、文書を探してくれ。おそらく司令室にあるはずだ。戦後の文書だ。2013年以降、ダビールがもうすぐ合流する。奴は有能だ。ミラー、通信終了。はい。行くなら急いだ方がいい。援軍が到着する前に。必要ならそこの作業台を使ってくれ。使わせていただきます。いろいろな危険が待ち受けてるだろう。賢い人間は近づかない。お前は賢そうだ。だが選択の余地はない。はい、よし。とりあえずギュールを助けて、うん、ここは隠れ家として利用可能な場所だ。あのギャングたちは奴隷を作るのが大好きなのね。よし、それじゃあ今回ここまでにして、ちょっと武器を整理しとこう。はい、ご視聴ありがとうございました。